ミラカ。それってもしかして、何がダメなの？だってそれって、そこらの、そうね、うちになれるまでは私のところかしら。しぐれ様と一緒になるの？なんだあなた。それじゃあ体も髪もきれいに洗ってさっぱりしましょうね。じゃあまずはシャンプーしましょうね。しゃー、もう忘れ物ないかな？大丈夫、リュックに連絡先も縫い付けておいた。さすがバニラ、バッチリだね。こんなもんかな。カカオさん、いい子だから出ておいで。カカオさん、お腹空いてないかな？ご主人様お手製のいりこの佃煮だよ。ほら、カカオの大好物。ショコラ、バニラ、大好き、ずっと一緒。カカオ、ありがとう。ショコラも大好きだよ。ずっと一緒なんだから。うん、オッケー。シナモン、そうめん冷やすから氷用意して。はーい。ふわー、シナモンまだなの？早くして。ヘブンって何やってるの？この調子だともうすぐ小豆の身長追い抜いちゃうんじゃないの？あ、なわけねえだろう。どうだか、僕があんくらいの頃はもう小豆よりも大きかったし。はあ、ふかしてんじゃねえぞ。なんだと？やるか。わーわわ、それも食べちゃっていいの？相変わらずだらしねえな。3でやるからね。よくわかんねえ生きり方してんだよ。右右、お箸持つ方。そっちじゃなくて。そうそう、そのまままっすぐ。店が休みの日ならいいけど。そうか、わかった。なら昼に海岸で落ち合うことにしよう。それじゃ。それ膨らませるのは海についてからな。やだー。はい、なのにダメダメだ。おめえはまだ子猫ちゃんなんだから背伸びすんなって。ふん、
背伸びしてるのは僕じゃなくて小豆の方じゃないの？うるせえ！この…お届くもんならやってみろって言うんだよ。ほらほら、一緒に遊ぼう。ほら見て、こうやって飛ぶの楽しいんだよ。こうなったらもうこれを使うしかない。猫にまた飛び、やめろ夏、こんなことしたら。まあこうなりますわね。嫌いとか言っていてはダメですよ。ショコラ、猫にあるまじき動体視力。はあ、遅くなったな。お疲れ様です、ご主人様。ああ、二人ともお疲れ。もしかしたらだけど、この間仕事中に生クリームをちょっとだけ味見したこととか、まとめてたくさんのお皿を運んでた時、それで割っちゃったこととか、全部バレちゃったんじゃ。そんなことが。もしかしたらお店の経営がピンチなのかな。今日もちょっと暇だったし。ピンチってことはどうなっちゃうの？まず私たちのご飯が減る。それってまさか晩ご飯がいりこ一匹とかに？そんなのやだ。そう、お店の売り上げが。何かお客さんを呼び込むいい方法とかないかな。私たちが一肌脱ぐしかないわね。一肌脱いじゃうの？でもシナモン潤っちゃう。はいはい、そんな過激なことじゃないからね。よし決めた、小豆の新しいお茶碗はこれに決定。どれどれ、どんな茶碗使えるかっつーの。うんうん、可愛いし見た目の割にはいっぱいご飯入りそうだし、小豆にぴったり。あなたが落としたのはこの金の斧ですか、それとも銀の斧ですか？両方。そうですか、両方違いが。両方落とした。あの、両方落とした。両方ですか。あ、つべこべ言わず両方ちょうだい。くれないなら泉の水全部抜く。いるの？持ってきてくれたの？ありがとう、カカオ。これがあればもう安心だね。一人では寂しくって歩いて帰って。